で上にも、あ、これ上にも行けるんだ。あ、ジョーラマだ。はぁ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 。すごいなぁ。こんなところもちゃんと、いちいちあるね。C62。ヘッドマーク残しちゃったんやな、こうやって。これは EX58。EF15 とかもあるで。見てったら古いんだ、あんだこれ。C62、C61 あたりが蒸気で、EF は電気機関車やろ。で、D60 とかはディーゼルも入っとんな。もっといな。見とったら、見外しといたな。次の方にはちょっと新しい感じのやつになってるような。すごいいっぱい。これは何？ジオラマ？あ、運転させる時間があるんだ。いっぱいやな、ね。いっぱいや、ちょっとあれ、ここは。あれもちょっと気になるけど。全然、あ、こっち行きましょうとかあったら全然言ってね。あ、ここでもシミュレーションができるんや。あー。でっけえなぁ。25ゲージ。そうやな、これがサイズは影響やな。あ、すげえ。これもしかしてあれかカメラがつけちゃうのか。で、ここから運転しとるような感じで見えるんや。あー、すげえ。すごいな。お、これは新幹線用のやつか。すごい構造やな。これはそうだね、新神戸から小倉までの山陽新幹線区間がこんな感じで電気指令室があって、ここは7000円。あ、来たよね、傷から京都やで。奈良県を走らない奈良線やな。うん、一応動画は撮ってる。あ、撮った。うん、これは子供向けの運転シミュレーターね。電車で行こう。そうそうそう、まあ、子供はああいうの好きよね。これはミニ電車、京都の鉄道。まあ、先ちょうど行ってきた河原町のところからね。これは確か走ってるんでしたっけ。1960年製造のやつで、あのな、素人っぽいこと言っていい？はっきり言って塗装が全部一緒やから、あんま分からんねん、これ。沿線民でもないから。まあ、近鉄も多少言えることではあるけどな。でも近鉄の名古屋線はさ、簡単や。本当に新しい車両が導入されてないから、古いまんまやって。そんなあるんや。お、これはトロリーバスか。無機乗電車。そうやね、電車やから、そう、トロリーバスやね。うん。日本では全然ないけど、もう走ってないけどな。そうですね、そういうやつ見てなかったね。はい、やって、いや、レストラン3時までやから、あ、あれやったら今のうちと思ってたんや。そういうこと、はいはいはい。うん、ちょっと幅を、そう、徳田さん、徳田さんっていうところで、あの、この前ちょうど田中さんライブ配信で、あの、京都の美味しいお店って言ってましたけど、じゃあ、せっかくや行こうですから、めちゃくちゃ結構11時半からもう行列もあって見とって、めちゃくちゃ美味しかったですけどね。肉汁すごくね。京都もあんまり来るのにつって、大体京都に来ると結局ラーメン食べちゃうことが多くて。あ、トマスおるんや。大井川鉄道でもないのに。なんかイベントでありましたよ、なんか。今日よかった。あ、あれ？目動いとるあれ。あれ？いや、動いとるよな、あれ目。そうやな、持って棒があるとそうやな、そうやってこの位置で持てるのいいよな。結局うちなんかも結局こうやって持つと腕が疲れる。この高さでな、取っちゃうもんな。おお、やっぱ動いてるのいいよな。うん、こんなん見る場所が限られてきますよ。あー、すごい。
塩から出てる白い煙が水の煙、水蒸気やね。で、前から出とるのが、いわゆる石炭を燃やした燃えかすの煙や。石炭を焼いて、水を水蒸気にして、その水蒸気のプーッと吹き上がる力で動力にする。だから蒸気機関っていうね。うん、すごいね。そんなに動いてるの見るのはね、ないでね。やっぱ車輪でかいよな。いやー、やっぱこっちはこっちで壮観やね。これだけはお金持ちになったとできやんでな。トーマスの存在感がちょっと半端ないけど、梅小路蒸気機関車。こうして見るとやっぱ形式によって大きさとか結構違うな。うん、この扇形ってのがいいよな。めっちゃちっちゃいやつから立派なのもいっぱいあるけど、トーマスの早速くん。そうよな。で、お、あそこにはお飯列車用のやつが。あれやね。鳳凰のデザインがしてある13の菊の門のね、入ってる。全体的には高級感、うん、すごい。これお店で使用ない。じゃあじゃあ、C51-239番。いや、細かいところも、ごめんね。こういったところにもね、ちゃんと鳳凰のやつが入っとったりとかってんで、高級感を出す。うん、で、長時間運転に耐えれるようなやっぱ仕組みや。俺の背と変わらんもんな、車輪の大きさが。うん、すごいよね。長距離高速運転ね。それこそ皇居から例えば伊勢神宮までを結んだりとか、そういうの行幸とかに、出られる際にこう使われるような呼びだからね。これは昭和2年生ってなっとるから、まだバリバリそういうね、あれが残っとった時代になっちゃうからな。うん、すごいね。菊の門でやっぱ御門もでかいよな。うん、すごいよね。こんだけ保存しちゃうとすごいな。あれ、トーマスは種車なんないんやろうな。あれ詳しくないんで。あれか、あの着ぐるみの中の人と一緒で触れたらあかんやつかな。そうそうやな。そうやな。で、出たデコイチ。D51、 そうね、一番数走ったんじゃないかな。本線系統でバリバリ走っとったあれやね。純鉄道記念物関連、あ、この施設自体があれなんや。蒸気機関車18両じゃ、すごいよね。なんかやっぱ長距離用やから得意としてはでかい。それでも、車輪の大きさこれぐらいもね、やっぱさっきのやつの方なんかでかく作ってあるよな。うん、あれ、なんだったっけ、車輪が大きいと速度が出せるのと、安定性が出るんだったっけ。そうや、ここで連結になっとって、あそこから取ってやもんね、このガッタンガッタンになる中で。で、石炭をくべてやもんな。これは、これ、長野フォークやから、あの薄い越えとかに使われとってるんですか。薄い峠、うん、薄い峠のかな。あ、でも、あ、梅田か、梅田のあれ、あっかいになったかな、うん、作ったのが長野の方で、あれ一つ見たいけど、すごいね、でっかいね。キロはフォトブースなんかも、ハローキティ新幹線のやつあんの、すごいね。
すごいいろんな感じの、うん、まあ子供向けのね、あてにもできるようなとかいろいろあるんやね。いやいやいや、あ、でもこれで二条駅のエントランスの裏側の方に入ってきたんか。へえ、あ、そこがあれか。うん、多分こっちが出口なんや。へえ、まさにあの昔の人はこんな感じで二条駅降りたらこっちの方にね出てって、こんな感じで改札をくぐってみたいなやり取りがあったわけやな、ね。うん。